こんにちは。今回はミッションをばらしてみます。まずベアリングですね。両サイドのベアリングで、反対側はですね、大きなワッシャーがついてるんですね。これを外して、であとですね、スナップリングがいくつもついてて、それでギアが止まってるんですね。ちょっと今スナップリング飛ばしてしまったんですけど、飛んだ場合はですね、すぐ飛んだ先を見てですね、どこに行ったか確認しておいた方がいいですね。でこれギアを外していくんですけど、このギアのついてた向きですね、でワッシャーが右側なのか左側なのか、どっち側にそのワッシャーがついていたかとかね、これをきちんと順番通りに並べていくんですけど、そうやってもですね、これギア洗ったりしなきゃならないんで、その時に順番狂っちゃうんだよね。で、パーツリストとかサービスマニュアル見れば普通は分かるんですけど、ヤマハの場合は分かんないんですよ。パーツリストのとかサービスマニュアルに書いてある展開図が結構間違ってるんですよ。形状が違ってたりとか、向きが違ってたりとか、順番が違ってたりとか、ワッシャーが一つ入ってないとか、ワッシャーの入る場所が違うとか、かなりそういうのあるんだよね、ヤマハの場合は。なので自分でこうやってしっかり管理しとかないと、後でですね、すごく困ることになるんですよ。で普通はね、つくようにしかつかないようにできてるんですけど、向きが違ったらつかないとか、そういうふうになってるんですけど、ヤマハの場合は向きとか順番違ってもですね、普通についちゃうんだよね。普通についてしまうんですよ。なので厄介なんですよね。これベアリングなんでもないですね。で今度カウンターシャフトの方ですね。これもここはスナップリングでベアリング止まってるんですけど、このベアリングは交換します。部品がまだあるので、まあ問題ないのかもしれないですけど、部品があるうちに交換しておいた方がいいので、部品があるものは一通り交換してしまいます。でここにニードルローラーベアリング、これも部品があるので交換します。でこっちの方がギアいっぱいついてて、このギアの本当向きですよね。反対向きにでもつくんだけど、スナップリングがつけられないとかね、いろんなことになるんですよ。でこうやって並べてってもですね、結局分かんなくなっちゃうんだよね。これなんでしょうね。これサビなのかなんなのか、ちょっと一部茶色くなってるんですよね。でここについてるスナップリングはなかなか外せなかったんですよ。スナップリングプライヤーがうまくかからないんだよね。滑ってしまって、それで結構時間かかりました、これは。でこうやって外れかかってもですね、途中の違う溝にですね引っかかって、またそこで止まってしまったりとかするんですよ。結構ね、ワッシャーでも普通の平ワッシャーだったりウェーブワッシャーだったりとかするんですよ。いろんなのがついてて、バラしてる時に大丈夫かみたいな気分になってくるんだよね。パーツリストサービスマニュアルが当てにならないからなんですよ。結構ね、
私何回もそのパーツリストやサービスマニュアルの展開図の通りやってうまくいかなかったっていう経験してるので、ホンダの場合はそういうことまずないんですよ。ヤマハの場合は頻繁にありますね。絵が違うんでないかとか、部品が書いてないぞとかね、そういうのが頻繁にあるんですよ、ヤマハの場合は。なのでこういう複雑なものをばらすときはですね、緊張するんですよね。しっかり自分で覚えておかないと、ばらす、その都度その都度写真に収めていくとか、そうやって自分で防衛策を取っていかないと後でひどい目に遭うことになるんですよ。このベアリングは交換します部品があるので、さっきのメインシャフトのベアリングは廃盤部品なんですよね。これは部品があるので交換します。でここにですね、これですね、どうやって取るんだと思ったら意外と簡単に取れたんですよ。切り欠き部分があって、そこをドライバーでこじったらすぐ外れたんですよね。でオーリングがついてるんですよ。このオーリングも新品部品に交換するんですけど、でこれはですね、ちょっと手で引っ張ったぐらいじゃ抜けなくて、ギアプーラーをセットして少しずつ抜いていくんですけど、結構これ深く入ってるんですよ。でこれさっきのオーリングがちょっと邪魔になるんですよね。ここで引っかかると思うので、これを外しとかなきゃならなかったんですよ。で今ちょっと外してます。このオーリングも部品があるので新品に交換します。でこれ外すのは穏やかにこうやって外せるんだけど、入れる時はですね、叩いて入れるしか方法ないですね。クランクシャフトみたいなすごく精度が要求される部位でもなさそうなので、少しぐらい叩いてもいいと思うんですよ。こうやって結構深く入って、今やっと外れたんですよね。こういうふうに外れました。これで一通り分解は終了しました。